もみんなでシネマティック。どうも映画コメンテーターの有村昆です。さあ今回もですね、私のこの著書、すごすぎるおバカ映画の世界からですね、素敵なおバカ映画をいろいろと紹介していきたいというふうに思っております。まあこのね、何度も言ってるんですけども、このシネマラボではですね、アカデミー賞の特集ももちろんやります。でもアカデミーからバカデミーまでですね、もう幅広く扱っていくので、すごすぎるおバカな映画。今日はですね、エロパロディの世界を皆様にご紹介したいと思います。これ何かというと、エロパロディ。昔のツタヤで言うとこの、のれんの奥ですよね。はい。いわゆるAV は完全ならアダルトビデオなんですけど、やっぱりシネマラボなのでですね、それの映画版という、ちょっと文化的匂いをですね、でもこのエロパロディ見ていくと実に面白いというのをご紹介をしてまいります。それではまず1本目からいきます。どんなものがあるかというとこちら、ミッションインポッシブルね。これはもうトム・クルーズがジョン・ウー監督のもうおなじみの、今これジャケット写真出てますけれども、もうおなじみのタイトルですよね。 MI2 って書いてあって、この赤い感じで、ね、トム・クルーズアクションしそうだなという感じがあるんですが、これがですね、のれんの奥をくぐるとどうなるのか、こちらです。じゃん、ミッションインサートフル2っていうすごいですね。注目はこのパッケージですよ。本家とちょっと皆さん並べてください。これもう全体的な色合いがまず似てる。それから MI2 のこのロゴまでそっくりですよね。横に並んでいたらなんか女版のスピンオフが出たんじゃないかっていう感じしますよね。そんで何より驚愕なのがですね、この後ろ、ちょっと後ろがね、自主規制ということで僕はお見せできないんですけども、なお、このペニスは自動的に勃起するっていう。もう本当にね、このキャッチコピーを考えてる現場は楽しそうだなーという感じしますよね。はい。しかもね、白い鳩は、ジョンウの映画って言うと白い鳩飛ぶんですが、白い鳩は飛ばないが、白い液体は飛びまくりっていう。すごいですよね。あとね、これオープニングタイトルご覧いただくとわかるんですが、でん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 って、有名なスパイ大作戦のミッションインポッシブルの曲ありますよね。なんと、マッチをするところから一緒なんですよ。トゥルルトゥルルン、でんでんなんですけど、途中音階が全部違うんですね。でんでんでんどんでんでんでんどんっていう。もうね、歌うのもバカバカしいんですよ。という、やりたいことわかるよわかるよっていう思いが伝わるという。で、まあ、これ物語がですね、ミッションのね、説明をしている後ろでですね、もう依頼人がもういきなりちょめちょめしたりとか、それからこのパッケージにいるこの二人の、まあ、諜報員がですね、巨乳諜報員がいるんですけども、メディアを支配しようとしている悪徳政治家に悪事を暴くために色仕掛けで近寄るわけですね。で、本筋とは関係のない、まあいろんな絡みのシーンとかいろいろあって、その行為を実はビデオで隠し撮りしてましたと。で、それを後日全国ネットで流しますと。で、それがまあ全国に流れたことによって、ああ、やっちまったって、そういった説がまあ、失墜していくということで、なお、この自動テープは自動的に消滅するっていうのも、まあ、煙が出てこないというね。まあ、そういったですね、オチで終わります。はい。ということで、ぜひ皆さんね、ミッションインサートフル2。こちらも、ね、ちょっと比べていただくと、愛がありますよね。はい。チェックでございます。これが大体エロパロの世界。いいですか？皆さん、この、今回の動画はですね、敷居をめちゃくちゃ低くしてください。はい。めちゃくちゃくだらないことしかやりませんので。さあ、じゃあ、どんどんいきます。エロパロの世界。続いての、まずメインの映画からいきます。レオナルド・ディカプリオ主演で話題になったといえば、はい、こちら。ビーチ。ザ・ビーチですね。そのエロパロディがこちらです。ザ・ビーチク。ねえ。本当に乳首という言葉を業界用語にしたっていう、ギロッポンでシースーしている業界人もびっくりというね。ここはごめんなさい、もうね、すでに自主規制入ってますね。私今こう隠してますけども、タイトルも切れてるんですけども、キャッチコピーもキレキレですね。読みます。男と女、サイズも声もデカプリオ。地球のあそこにきっとある。
というですね、世界中の人たちがこんなことを考えていたら戦争なんて起きないのになぁという、非常に平和だなと思いますよね。でね、これね、もう内容もすごいんですよ。3人の男女がとある島に漂流します。で、女性の服がですね、なんか透けてるせいかですね、始まって5分もしないうちに、まあカップルがいろいろ始めちゃうわけですね。で、ホットパンツをですね、履きながらこう崖降りるシーンとかいろいろあるんですが、まあギルガメッシュナイトのですね、なんか上の方に調味料があるっつって、こうやって、イジリ岡田さんとかが下から一生懸命見ているという、あのシーンをですね、私は思い出して懐かしくなりました。そして途中、何度も、これね、無人島なのに恐竜が出てくるんですよ。で、恐竜が出てくるんですが、動きがカクカクしてるんですね、こう。よく見ると、クレイアニメなんですね。この時代に、コマ撮りっていう、いやー、なんか AV 見ながら教育テレビを見てるような優しい気持ちになれましたね。そしてこの恐竜、なぜか主人公たちが隠れている洞窟にですね、顔を突っ込むと顔が瞬時に小さくなるっていう、ここも愛あふれてるなと思いますね。そして後半、原住民にですね、なぜかこの3人捕まっちゃうんですよ。で、エロパロディの本業発揮です。捕まって女の子がどんどんエロくなって大乱行に、まあ、なるんですけど、ラストは手遅れだったで終わるという希望のない物語。女の子が原始人にね、捕まってですね、ちょめちょめされるくらいがあるんですけども。まあ、なんともこの女の子が楽しそうに演じてるんですね。そこはね、見ててね、ほっこりいたします。さあ、皆さん、本当に今回のシネマラボ、すごい最低のことやってます。最低のことやってますけども、これも含めて映画ですから、ね。愛すべきおバカ映画をご紹介。どんどんいきます。続いてはですね、ジャケット写真。じゃん、こちら。2004年のカンヌ映画祭でパルムドールを獲得したドキュメンタリー映画といえば、マイケル・ムーア監督の歌詞911ですよね。それのなんちゃって映画、エロパロディはこちらです。静止902でございます。もう本当に僕も最低なことやってるなと思ってます。ただこういう作品があるからしょうがない。これね、902じゃないんです。くんにと読むっていうところまで私はちゃんとご説明、解説をさせていただきます。で、これね、政府の陰謀でですね、精神病院に入れられた主人公がセックスロボトミー手術を受けてエロナースと乱交するというだけのお話でしたね。全く歌詞911とは関係がなかったです。こんな鎮静治療はもう嫌だとか、こんなアメリカに誰がしたなどなど、キャッチコピーも秀逸です。続いてどんどんいきます。ミュータントたちの活躍を描いたアメコミ映画といえば、じゃんこちら。X メンですよね。そのエロパロディがこちら。6メン。はい。もうわかりやすすぎるというこの2つの作品。ストーリーはですね、なんか、ウルバリンみたいなやつが出てくるんですよ。満月を見ると、なぜか、犬にどんどんなってしまう。なんか、狼男みたいな話なんですね。んで、なぜか人間の、まあ、半人半獣というとこですよね。で、ストーリーがどんどん進むとですね、どんどん犬になってしまって、最後は、某携帯会社のお父さん犬みたいなね、本当に犬が出てきた物語が終わるっていう、それがこちら。セックスメンですね。はい。これね、これどっちだったっけな、ここのね、セックスメン2だったかな、あ、セックスメン2ですね。はい。まあ、どっちでもいいんですけども、このセックスメン2が、その半人半獣が出てきます。で、満月の夜、狼男にどんどん変身していくという、まあ、ちょっとウルバリンチックな話になっております。はい。さあ、じゃあね、こんな息でですね、どんどんこれセックス面ね、1と2ありますけどね、全く物語には脈絡関係はございません。はい。じゃあ続いていきます。続いてはですね、砂漠の奥地に眠る死者の都、ハムナプトラに財宝を探しに行くという、イムホテップの戦いを描いた大ヒット冒険アクションといえば、こちら。ハムナプトラですよね。まあ、続編とかスピンオフもどんどん作られた作品なんですけども、これのエロパロディ発見いたしました。それがこちらです。ハメナプトラ黄金のフェラミッド。ね。でございます。でね、これね、ちょっとね、注目はですね、監督なんですよ。ジム・パワーズっていう監督で、僕のね、非常に大好きな、
エロポロ界のスピルバーグと呼ばれている監督なんですね。先ほど僕ご紹介した、これか、ザ・ビーチク。これもジム・パワーズ監督です。とか、あとセックスメン。はこれですね。これもジム・パワーズ監督です。低予算ながらですね、オマージュをする実にうまい、まあ、エロポロ界のスピルバーグだなというふうに僕は思ってますね。で、肝心の、このね、ハメナプトラ、ストーリーなんですけども、真面目なキャリアウーマンが古代エジプトの首飾りをつけることにより、その首飾りにかけられた呪いによって、どんどんエロくなってしまうというお話なんですね。で、こう、オフィスワークしてる時も、もう我慢できなくて、一人でいじってしまうと。なんて都合のいい呪いなんだろうかと。で、もうこの、最後の方を夢と現実の世界の境界線がどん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 曖昧になって古代エジプトにタイムスリップしたんですね。で、最終的にはそこにいる女王様。まあ、なんて言うんでしょう、クレオパトラですか。とかと、なんかいろいろ、まあ大乱行になるというようなお話なんですね。これね、まあフェラミッド、ね、まあいろいろまあ女子がね、とにかくたくさん出てくるのはおすすめです。はい。続いてまいります。続いてはですね、アカデミー賞5部門を受賞いたしました。リドリー・スコットの監督作といえば、グラディエーターですよね。ラッセル・クロウもすごかったですけども、ホアキン・フェニックスのジョーカー、ね、これジョーカーやりましたけど、ホアキン・フェニックスの悪役もすごかったですよね。という古代ローマのスペクタクル活劇のエロパロがこちらです。グラディエーターっていうね。もうこれさらっとタイトル言ったら女の子も普通にうんって聞き流しそうなこの語感ね。で、しかもこのね、キャッチコピー。エローマ帝国千人斬りっていう。すごいですね。本編見るとですね、でもこれ意外とお金かかってるんですよ。このフェラディエーター。みんなね、出演者がね、古代ローマの格好してるんです。お金かかってる。で、ロケ地に関しても、こうなんていうの、ああいう神殿に出てくる太い柱とかあるじゃないですか。そこの前でね、撮影してるんですね。ただ、コロッセオっていう、ほら、コロシアム、剣闘士が戦うところで、観客が出てくるシーンあるんですが、グラディエーターの観客がめちゃくちゃすごかったじゃないですか。このフェラディエーターの観客、なんと、5人です。はい。5人で、そのコロシアムを再現する。まあ、暴君であるね、皇帝に反抗して、で、グラディエーターに身をやつす女主人公が主役です。ところが、試合はやっぱりキャットファイトなんですよね。実にこう緊張感のないキャットファイト。運動場でロケしてるんですね。で、最後は皇帝との、まあ、1対1の対決になるんですけど、まあ対決もやっぱり、くんずほぐれずという対決になると。ところがですね、これラストシーン、僕気づいちゃいました。よく耳を澄まして聞いてみると、うっすらパトカーの音が聞こえるんですよ。なんでローマ時代にパトカーの音が聞こえるんだっていう。これはね、やっぱりよくあのヘリコプターが来るとね、ヘリ待ちでーすとか言って、一旦撮影中断するんですけど、もうパトカーの音鳴ってもやっちゃえっていうね。まあそういった予算が低予算だったんでしょうね。予算なかったという。非常にこのフェラディエーター、愛のある一本でございます。さあじゃあ続いていきますよ。続いてはですね、第二次世界大戦の日本軍による真珠湾攻撃からアメリカのまあ、日本本土の空襲に至るまでを描いた、アメリカ航空隊を描いたお話。まあ、パールハーバーってのありましたよね。うん。それのエロパロが、もう皆さんもだんだん予想していきましょうか。パールハーバーのエロパロかーっていう、予想していただきたい。正解、こちら。パールマーラーっていうね。すごいですね。キャッチコピーがですね、真珠湾乱行戦、我、貫通に成功せり。もう誰に報告してるんだよって話なんですけど、もうね、リメンバーパールマーラーっていう、このぐらいにも、もう脱力ですよね。で、これね、パールハーバーというからには、これ真珠湾攻撃のお話かと思うじゃないですか。ところがね、一切真珠湾出てこなかったです。第二次世界大戦のお話は確かにありました。ただ、演出が面白くて、このね、出てくるエロシーンというのが、兵士たちの回想劇になってるんですよ。例えば、奥さんからの手紙を読んでいる兵士が、奥さんのことを思い出すと、まあ、エロいシーンが始まったりとか。それから、髭をこうやって剃っていると、戦争前に風呂場で髭を剃っていると彼女が来て、みたいな回想劇が始まるわけですね。で、しかも、
これね、なんていうのかな、妄想で映像化されるので、なぜかいい映画を見たみたいになっちゃうわけですよ。うん。で、例えばこの戦場で兵士が怪我しますよね。そしたら病院に運ばれる、そしたら手当てをしてくれる看護婦さんがいるんですけども、それもね、こうね、兵士が妄想してなんかレズシーンが始まるみたいな、まあ、男はですね、戦争をやってても男はもう世界を超えてバカだなっていうのをつくづく見てて思う。でもね、これ最後の最後でね、感動のナレーション入るんですね。美しきアメリカの国よと、亡き兵隊たちは今まで命を懸けて頑張ったっていういいセリフが入るんですけど、もう全くね、それまでエロい気持ちだったのが急にここから真面目になるっていう。なので、まあ、ことを始めるときはですね、それまでに皆さん、このナレーションまでに済ませておいてください。はい。ということで、まあ、真珠の入ったマラは登場いたしません。奇襲の合言葉は、マラマラマラでもありません。はい。もう本当に僕、この配信やってて、頭がおかしいんじゃないかと今、ちょっとやりながら思ってますけど、どんどん行きますよ。仕事です、私。これも、愛すべき映画です。キアノリーブス主演といえばマトリックスシリーズですよね。どうなるかというと、それがこちらです。どんな女でも69秒で活かせる男というのが登場します。